チュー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 タコさん、腕を上げて元気に踊るタコさんを作ります。紙コップの中央に鉛筆でうっすら線を一周描きます。飲み口側からカットしていきます。この半分の線まで一箇所、反対側に二つ目ずらして、三つ目さらに、四つ目さらに、この真ん中に切り込みを入れていきます。全部で8つ切り込みを入れます。今度はこの切り込みの両側に小さな切り込みを入れます。まずこの左側に小さく切っていきます。全部切ったら今度は反対側、このように間を残します。すべて切り終えました。今度はこのように先を2つに折りたたんで、付け根は三角に残します。すべての足をこのように折っていきます。すべての足をこのように折りました。ペンで顔を描きます。口です。目です。顔を描いたら足を広げ、上に持ち上げ、癖をつけておきます。さらにこの折った部分をもう一度しっかり折って、しっかりと角度をつけます。あとは頭を上から押せば元気よく踊り出します。腕上げて踊るよチューチュータコさん、ぜひ作ってみてください。